とうとうと流れるこの川のほとりで、今からおよそ450年前、歴史上最も苛烈な戦いが繰り広げられたことをご存知でしょうか。織田信長。天下統一を夢見た男が、その道中で遭遇した最大の難敵。それは武士ではなく、一つの信仰に命を捧げた人々でした。彼らは浄土真宗の教えを心の拠り所とする長島の一向宗門徒たち。この地の領有をめぐり、信長と門徒たちが激突した3度にわたる壮絶な攻防戦、長島一向一揆。その発端から終結まで血と炎に彩られた信長の復讐劇の全貌を今紐解いていきます。天下布武を掲げ、怒涛の勢いで領土を拡大する織田信長。しかし、伊勢国との境に位置する尾張、長島は、信長の統治を拒む不穏な空気に包まれていました。長島地域は、木曽三川の河口部に位置する島で、現在の長島スパーランドの北、約 9km の位置にありました。多くの沼や川に囲まれた要害の地であり、信長の支配を拒む一向宗門徒たちの拠点となっていました。長島には岩松寺を中心に強固な結束を持つ浄土真宗の門徒たちが集落を築いていたのです。彼らは仏敵とみなした信長に対し強い警戒心を抱いていました。岩松寺は長島一向一揆の中心寺院です。本願寺門徒の精神的支柱であり、武装蜂起の拠点ともなっていました。運命の歯車が回り始めたのは元亀元年1570年。信長に背いた六角氏をかくまったとして長島の門徒たちは信長の怒りを買います。決定的な事件が起こるのは翌年の元亀2年1571年。信長の家臣佐治の部下たが長島に討ち入りを企てたものの門徒たちの反撃に遭い討ち死に。この事件は門徒たちに織田軍は仏鉢により滅びるという確信を抱かせ、信長にはこのままでは一気に遅れを取るという強い危機感を抱かせました。信長にとってこれは単なる一向宗の反乱ではありませんでした。それは自らの天下に挑む信仰という名の巨大な壁。彼は長島の一向一揆を徹底的に叩き潰すことを決意します。元亀4年1573年、信長は満を持して木曽三川の河口部に位置する一向宗の要害、長島城に対して攻撃を開始し、第一次長島攻めが始まります。木曽三川。それは、尾張と伊勢を隔てる木曽川、長良川、揖斐川の総称です。この木曽三川の河口に長島はありました。多くの支流と沼地が信長軍の進軍を阻む天然の要塞となっていたのです。この戦いの布陣は信長の威信をかけた大軍勢でした。北側方面、羽柴秀吉、佐久間信盛、佐久間信秀、柴田勝家、丹羽長秀。東側方面、滝川一益。西側方面、織田信弘、織田信輝。各方面からの一斉攻撃で門徒たちを包囲殲滅する作戦です。しかし、彼らが足を踏み入れた長島は、信長の想像を絶する難攻不落の要塞でした。複雑に絡み合う木曽三川の支流と無数の沼地は、信長軍の進軍を阻みます。門徒たちは、この地の利を最大限に生かし、地の底から湧き出るかのように現れては、織田軍を撹乱しました。佐久間の武盛隊が、かろうじて突破口を開いたものの、信長軍は深追いできず、そして悲劇は信長の身内を襲いました。信長の弟織田信興が討ち取られてしまったのです。さらに一族の織田広義も命を落としました。最愛の弟を失った信長の怒りはもはや限界を超えていました。屈辱的な撤退を余儀なくされた信長はこの一揆を仏敵から支援へと昇華させます。天正元年1573年9月、信長はより大規模な兵力で再び長島に攻め寄せます。今度の信長は苛烈な執念に燃えていました。彼が率いる大軍は大きく3つに分かれていました。桑名口、織田信忠、柴田勝家、林秀貞、丹羽長秀。東の木曽口、織田信弘、織田信兼。大楽地、八谷頼孝、稲葉一徹、氏家直政、安藤森成。各隊は連携を密にし、門徒たちの拠点を一つ一つ潰していきます。猛攻の前に門徒たちは窮地に陥りますが、彼らは最後まで諦めませんでした。岩松寺の坊主、下妻雷丹が、我らは仏敵に屈しない、と叫び、門徒を鼓舞します。しかし、信長軍の力は圧倒的でした。
長島城、そして門徒たちの最後の砦、岩礁寺も陥落しました。長島城は長島を支配する堅固な城でした。第一次長島攻めで佐久間信盛が攻略を試みて失敗しましたが、第二次攻めで信長軍に陥落させられました。しかし、この戦いは信長にとってまだ序章に過ぎませんでした。門徒たちはなおも抵抗を続けていたのです。天正2年1574年。ついに、信長は、長島一行一気に終止符を打つべく、第三次攻撃を敢行します。織田軍は、長島を完全に孤立させる戦略に出ました。海上は、久喜義高率いる水軍が、伊勢湾から長島を完全に包囲。西側からは、滝川一益、佐久間信盛が厳重に防衛。東側は信長本体が布陣。そして南側は、織田信雄が厳重に包囲していました。門徒たちは、もはや逃げ場を失いました。彼らは、中江砦と火曜砦に立てこもり、最後の抵抗を試みます。中江砦は、多くの門徒たちが立てこもった最後の砦の一つ。火曜砦とともに、信長軍による皆殺しの舞台となりました。火曜砦もまた、中江砦とともに門徒が立てこもった最後の砦。周囲を炎に囲まれ、2万人が命を落とした悲劇の場所です。飢餓と疲労に苦しむ門徒たちに、信長は降伏を促します。籠城している者ども、よく聞け。信長様は、降伏すれば命は助けるとおっしゃられている。降伏はせぬ。信長め、仏鉢を喰らえ。仏敵の慈悲など信じぬ。我らは、ただ南無阿弥陀仏と唱え、仏の国へ旅立つのみ。仕方がない。やれ。しかし、一部の門徒は降伏し、白旗を上げて場外へ出ようとしました。親方様、降伏した門徒衆は場外に退却させます。そのような気遣いは不要。全員直ちに焼き払え。しかし、降伏しており、女子供や老人ばかりです。聞こえぬか、焼き払えと言っている。承知。すべて焼き払います。信長は降伏した門徒たちも許さず、二つの砦に火を放ちました。炎の壁に囲まれた砦からは、絶叫が響き渡ります。女子供、老若男女、2万人に及ぶ人々が、炎の中に消えていきました。わずかに逃れた者たちも、信長軍に追い詰められ、命を落としました。浄土真宗の教えに従い、最後の最後まで抵抗した人々。その魂は、故郷の炎に包まれ、静かに昇天していったのです。この日、長島は完全に殲滅されました。長島一向一揆の終結は、信長にとって武力による支配の正当性を証明するものでした。しかし、この出来事は同時に彼の苛烈なまでの冷酷さを天下に知らしめることにもなりました。この戦いは、信長が天下統一を成し遂げる上で避けて通れなかった信仰との戦いであり、そして何よりも彼の底知れぬ恐怖と執念を物語る悲劇の記録なのです。静かなこの地には、今もなお、激しい戦いの記憶が眠っています。長島の壊滅後も、石山本願寺は信長に対し強固に抵抗しました。信長と本願寺の戦いは、天正8年1580年に、扇町天皇の勅命による和睦が成立するまで続きます。本願寺の法主である賢女は、徹底抗戦を主張する息子賢女と対立しながらも開城。その後、信長は石山本願寺を焼き払い、10年にわたる最大の宗教勢力との戦いに終止符を打ちました。チャンネル登録をお願いしますね。